今回の動画はカンジャンシジャンです。訪問したのは日曜日の11時頃。おばさんはここから市場に入りました。こんなお店あったのね。いつできたのでしょう。宝飾店みたいです。おばさんが欲しい乗り毛に使う石はないです。韓国らしい色とりどりの刺繍枕、使うのがもったいないです。ここの階段を上がると輸入物があります。かわいいワンピースなどもありましたよ。あれ、靴屋さんだ。革のブーツですよ。ワンピでもなく、エプロンでもなく、長めのブラウスかな。おばさんには無理だわ。これならいいかな。展示以外のビニールに入ったのがあれば買いたいけど、お店の人もいないみたいだし、今度にしよう。お土産物ね。バッグのポジャギ柄がかわいい。赤い制服の案内員さん、朝から頑張っておられます。ここから2階に上がると
婚礼用の韓服の店が並んでるはずです。おばさんはシルク生地の店の場所しか覚えてないので曖昧な記憶です。ここもお土産店。そうそう、昔ここでコースターを大量に買ったことがあるわ。値引きはしてくれないけど5枚ほどおまけしてくれました。お菓子の試食を配ってるけど歯にくっつくからもらいません。この小さな韓服の飾りが1万2000ウォン。ちょっと高すぎないですかね。ここもユッケのお店。人気店は並ぶけど、他の店で食べても美味しいですよ。バッグのお店ができてる。おばさん好みのがあるんですけど、大きくてたっぷり入りそう。この柄が好みです。でもね、動画を見ながら気がつきました。ショルダーの部分がこれだときっと肩が痛くなるわ。이거얼마예요27,000원2만? あ、그렇구나알겠습니다네너무예뻐요감사합니다社長さんが電卓に値段を表示させて2万7千ウォンだと教えてくれました。うん、1万ウォンなら買ったけどな。ここもユッケのお店ですね。ここは魚の辛い鍋料理かな。もう並んでるのはプッチョンユッケ。店内は満席ですね。干物のお菓子屋さん。ここも辛い海鮮鍋の店。お母さんたち集まって魚をさばいてます。お母さんって失礼かな。多分おばさんより年下だと思うけど、でもアジュンマっていうよりマシかなって思ってます。ここは何だろう。油とか唐辛子とか置いてます。棒
鮮料理の店みたいですね。こっちが有名なお店ですね。愛想がいいし、キムチは食べやすいし、日本に持ち帰れるように包んでくれます。後でおばさんも頼まれ物のキムチを買わなくちゃ。さて、カンジャンシジャンの屋台通りです。もうすでにいろんな匂いが混ざってて、体調悪い時は逃げたくなりますが、今日は大丈夫ですよ。大豆をすりおろして豆乳を作ってますね。新鮮だし、ここで買って豆乳そうめんとかしたら美味しいだろうなと思うだけで、持ち帰る重さを考えたら買えないんです。これも見た。見た。私も見た。人だかりができていて、なんだろうと思ったらドリップコーヒーの店でした。1杯ずつこうやって入れてくれるんですね。有名な人なのかな。日本のお菓子も並んでるけど、賞味期限はどうなってるんだろうっていつも思っちゃう。美味しいよね。ここいつも大行列ができてる揚げパンのお店です。今日はまだこれぐらいの列です。湿気をペットボトルに入れて売ってるんですね。中に入れるあんは甘くない、やや甘い、甘いの3種類。
味見してから選べますって書いてあるみたい。味見してからって良心的ね。価格表示してありますね。ああ、カジョンです。これなら食べたいな。これだけ大量のが売り切れてしまうのでしょうね。뭘 하려고 그랬어요? 食堂もあるけど、ここは揚げ物が多い通りかな。들어오세요마치세요대대로닦고이렇게지지면오이시간장게되고있어요신이겨한번더안나가고고심스럽고얼마나힘든데こっちのはお休みしてます。ここにもユッケのお店。やはり食堂より屋台の方が人気みたいですね。これは個別包装したお菓子みたい。8個2万ウォンってことは1個が2500ウォン、四捨五入して300円ぐらい。お土産用だろうけど、お味はどうなんでしょうね。食べたことある人コメント欄で教えてください。丸ごと餃子、日本の餃子とはちょっと違うけど、エビ丸ごとなら美味しいかも。チョンの5階の7番出口から直進したらここに来ます。
が11時台だから、これから開く屋台も多いのかな。ここ食堂街ですね。メニューが置いてあって、入り口で勧誘してました。日本人のお嬢さんたち、誘われるままに店内へ入っていきました。ここはまだ閉まってる屋台が多いです。お土産店ですね。あれ、変だな。チョンゲチョンの方向に行く道の屋台は全部閉まってますよ。日曜日だから。そんなのあるかな、この観光市場で。ネットフリックスで有名になった屋台も閉まってます。11時に開いてないってことはお休みみたいです。閉まってるのは飲食店だけかな。お土産店は開いてるよね。映してたらちょっとアクシデントです。아이도모트아네알겠습니다아니지금치워주시면지금치워주아네뭐止めました。아응안보이게집중할게요。네꼭해주세요。응네꼭해할게요。네네録画止まってなかったわ。でもちゃんと見えないようにしたからね。なんでだろうと思ったら、この店芸能人の顔をプリントしたグッズを売ってました。肖像権の問題ですね。若い男性グループがマグカップになってましたよ。いまだにこんな店があるんだってちょっと驚いてたら大失敗しました。頼まれ物を買うのを忘れて、このまま帰りのバスに乗っちゃいましたよ。全く
ぼんやりミスが多くなりました。今回の動画はここまでです。最後まで見てくださってありがとうございました。買い忘れたものは翌日また行ってちゃんと買ってきましたよ。